お姉ちゃん。なんや妹よ。今月のギガ使い切っちゃった。へえ。YouTube で 4K 動画見たり、エンドリキリーエンドリキリーのサイト見たりしてたら、一瞬でなくなっちゃったよ。知らんがな。阿部寛のホームページでも見たらどうや。阿部寛？爆速で見れるというあのホームページを知らんのか。へ。まあ試しに見てみようかな。本当に早い。せやろな。あ、そうだ、RTA でもやってみよう。はい。ちょ。何これ、世界最速の RTA、始まるよ。いや。それじゃあ、用意。ドン。さて、乾燥した感想ですが、待って。なんや想像し。わけがわからないよ。仕方ない。じゃあ解説をしていこうか。じゃあまず、今回の RTA の概要について説明していくで。どんどんパフパフ。読み込みが爆速と話題の阿部寛さんのホームページを、できるだけ早く表示させようという RTA や。早く表示とかできるの？もちろん、ブラウザの種類やパソコンの性能、通信速度など影響する項目はいくらでもあるが。そんなんどうでもええわ。え。そもそも、阿部寛のホームページを早く表示させるために、くっそ高いパソコン買ったり、速度の出るプロバイダ契約したりバカみたいやん。では何のために？面白いから。ああ、そう。では、今回の RTA のレギュレーションを説明していくで。はい。まず計測区間やけど、Google で阿部寛のホームページを検索して、検索結果のリンクにカーソルをセットする。そして、クリックしてから阿部寛のホームページの文字や画像が全て表示されたフレームで終了や。フレームって何？フレームというのは、動画の1秒間に表示される静止画の数やな。今回は、1秒間に60フレームで撮影して測定したで。60分の1秒まで正確な計測方法や。そして、計測開始の判定やけど、今回はカーソルが、一瞬手のマークから矢印マークになったフレームを計測開始とするで。ちなみに、これは、マウスを押して離した瞬間や、丘の下。そして今回の計測環境や、全部説明するのは面倒なので、こちらを見上がってください。ちょっと懐かしい。あと、測定前にキャッシュはクリアしとこうな。キャッシュって何？キャッシュというのは、ブラウザでホームページを見るとき、一時的に自分のパソコンに保存されるデータのことや。これのおかげで、次回同じサイトを見るとき、いちいちまた同じサイトのデータをダウンロードしなくて済むというわけやな。大体わかった。というわけで、そろそろ計測開始していこうか。やっと始められる。では、プレミアプロの画面をご覧ください。ちょっと見づらいと思うので、時間とマウスのところだけ拡大してお届けします。このように、すでにマウスが矢印マークとなっているので、このフレームを計測開始とするで。1分58秒と、60分の51フレーム、というわけやな。ここからスタートして、文字とか画像が全部表示されたら終わり。せや、このフレームを0フレーム目として、計測終了のフレームの差を記録とするで。丘の下。では、レースは終わってるけど、用意。ドン。1フレーム。2フレーム。3フレーム。4フレーム。5フレーム。6フレーム。7フレーム。タイマーストップ。記録は、60分の7秒。早い。せやな、実際に測ってみてわかることやけど、阿部寛のホームページとはいえ、一つのサイトを開くのに、60分の7秒しかかからんのが、早いという感想になってしまうな。運命の進化だね。せやな。しかし、まだや、まだ終わらん。なんだって。というわけで、Edge、Chrome、Firefox、Opera の4ブラウザで、阿部寛のホームページ最速表示決定戦や。60分の1秒が勝敗を分ける、天下分け目の大勝負。はっちまるよ。では、用意。ドン。さあ、各ブラウザ一斉にスタートを切った、先生今回の勝負、決め手は、一体どういったところにあるのでしょうか？そうですね。やはり表示させるサイトが非常に軽量ということもありますから、ブラウザの性能を抑え、ここでEdge選手ゴール。喋らせて。ここでさらにChrome選手も続いた。先生、残りの2ブラウザどちらが優勢でしょうか？そうですね。やはり、今のここで、Firefox選手のゴール。さて、Opera さんは、まだ時間かかりそうなので、結果だけお伝えします。では、こんな結果になりましたけど、どんなもんでしょうか？
うやね。これを見た人で結構多くの人が予想通りやったんやないかな。そうなの？まあ、エッジかクロームのどちらかが、1位とほとんどの人が予想したんじゃないかな。今回は、Windows の環境だったので、OS が変わればまた別の結果が出てくる可能性も高いで。なるほど。まあ Windows 環境なら、あまり評判の良くないエッジでも結構使えるということが分かったんやないかな。まあ、ブラウザの良さは速度だけやないけど、オペラが他と比べて遅かった点については？別にオペラが特別遅いと思わんけどな。何せ、これでも1秒かかっておらんのやから。確かに。Firefox も10年くらい前めっちゃ流行ってた時期があったんやけどな。最近は Ubuntu 使ってる人メインなんちゃうかな。Ubuntu？まあ、それに関してはまた今度で。今のところ、Chrome がぶっちぎりシェア1位やけど、いろいろ使ってみるといいで。特に、Opera はサイドバーなんかあって使いやすいけどな。まあ、各社いろいろ良さがあるんだね。せやな。ところでお姉ちゃん。なんや？これって RTA だったの？さあの。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。